ね、みたいな。やっぱり嘘が激しくすぎるから、はい、なんかその嘘もなかなか少なくしてる人いるかもしれないなという気がしますけどね。まあ、先ほどね、おっしゃった多くの、まあ、実質 GDP の成長率と失業率の変化には、まあ、負の相関というか、関係がある関係があるんですよ。まあ、これね、あの感覚的にはね、経済が成長してりゃ失業率は下がるよねっていう。そう、それを結構、まあ、あの政治化して、どこの国でも大体成り立つんですよね。ということは、どっちかの数字が、まあ、ある程度、